台風シーズンを元気に乗り切る健康管理術。1、台風の時期は停電や断水が起こりやすく、生活リズムが乱れがちです。非常食や飲料水を備えるだけでなく、常備薬や体温計も忘れずに準備しておくことが大切です。2、避難時や自宅待機で運動不足になりがちです。室内でできる軽いストレッチや深呼吸を取り入れ、心身の緊張を和らげましょう。時にはニュースから離れリラックスする工夫も必要です。3、停電時には冷房が使えず熱中症の危険が増します。通気性の良い服装やこまめな水分補給で体調を守りましょう。また、懐中電灯や冷却グッズを準備しておくと安心です。備えと工夫で台風シーズンを安全かつ健康に過ごしましょう。